寂しいを少し演じてたのに避けたりしたら横の痛みはどこさ誰も癒せないからこのベッドに座ってるねすぐ上がるガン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 それより痛い時よそれより聞こえねえぜよ未開日曜の原宿おかしいよね僕赤子そばにいた君が悲しい時も